トンダンプに乗っております。2トンダンプは、いつものように太陽研機さんから、レンタルしております。ここは愛知県豊橋市にあります豊橋港になります。何しに来たかと言いますと、新しく購入しました、ミニ油圧ショベルを、引き取りに来ました。はい、ここの左側のヤードに保管されています。おーっと危ない。受付を済ませましたので、これからヤードの中に入っていきます。このヤードの中には、鈴木自動車の軽自動車が、たくさん置かれています。車屋さん、ジムニーをはじめエブリーやキャリーなど、おそらく国内向けの車両になるかと思います。めちゃくちゃ綺麗。はい、右側に見えてきました。ぐるーっと見回りをしまして、特に、輸送中に起きたような、破損や傷などありませんでしたので、これからダンプの方へ積み込んでいきたいと思います。
はい、積み込み終わりましたので、これから帰宅します。こちらの機種は、新モデルの VIO17 の1なんですけども、自宅の方には、VIO17 もあります。こちらとの比較動画も、今後作っていきたいと思います。